せーの、めんどくさいレジェンド。いやー、せつなきづきだよ。ね、この挨拶めんどくさいって言いながら、ちょっと俺の中ではブームなんで、もう今回のパートからやっていくことにしました。どこまで行ったっけな。どこまで行ったっけ、前回のパート見返せない。あ、そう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 。こうやって戦う必要ないやんか。こっち行ったらあかんっていうこと前回知ったじゃないか。何も俺戦いに行くよ。あ、めんどくさいことした。視聴者さんに怒られるわ。めんどくさいポイントが溜まるわ、視聴者さんの。100ポイント溜まったら俺実況やめなあかんのじゃ。あ、そうか。イベント始まってしまったよ。なんか話しとったらイベント始まってしまったよ。王子、教会は裏で反政府軍と繋がっているという噂があり。我々王国騎士団は現在調査中です。そうなんじゃ、こいつらの中に裏切り者的なんがおるんだな。私がここで姿を見せてしまうと教会に勘づかれてしまうかもしれません。私は身を隠させていただきます。オッケーオッケー。王子もどうかお気をつけて。はいよ。なんかありそうやけんな。もうここまで言われたら何かあるとしか言いようがないようなフラグ的なもんを感じるけんな。潰しとかなあかんな。あ、一人ずつ喋っていく。めんどくさい。上におるやつがなんかすっごい表彰してくれそうなんよな。表彰状のとみたいな。あなたは何をしたわけでもありませんか。ここに表します。吹き出し出てきただけかい。何か喋るかと思ったじゃないか。みんなこんなんなん。一人ぐらいおりそうな気がせんでもないんやけどな。こういう吹き出しだけ出すっていうパターンをやる人初めて見たわ。そういう人多いんかな。そうでもないような気がするんやけどな。こんだけおったら一人ぐらい喋ってほしいんやけどな俺。めちゃくちゃ集中してるやんみんな。ごめんな邪魔して。乱入じゃボケ。あなたは神を信じますか。信じますとも、私が神様ですもん。バックステムの神様。そう、信じなければいけません。まずは信じることが大切なのです。しかし神はあなたに微笑むでしょうか。それはわからない。そりゃ微笑むでしょう。バックセブル神様だぞ。自分の存在を信じる者がいたと聞いて、神はそれを認識するだろうか。いいや、していない。ならば神に自分の存在を知らしめるのです。神を信じ崇拝する自分を神に伝えるのです。教会に通いなさい。さすれば神とこの世界につなぐ奇跡をあなたは体験することができるでしょう。そして消化し、話長いよ。そして消化しなさい。信仰をより奥深いものへと進化させていくのです。イベントなしかい。こんだけ長々と話して納得になんもないんやな。めんどくせえな。国は人々を導くでしょう。しかしその導きは間違った道であるやもしれません。では神に人々を導かせません。なぜなら神は正解を知っているのです。いや、その正解がさ、正解を知っとってももうあえて間違う方向に持っていくかもしれんで。神が気まぐれなんだぞ。神は少なくともバックステップの神様は気まぐれだぞ。だけど神は少しだけ意地悪で、多くの人に平等ではありません。神の怨念が等しくないのであれば、自分はより怨念でいいんかなこれ思ったけど、を得ようと努力するのが当然ではないでしょうか。まあ一理あるけどな。国を信じていれば何も始まらないのです。通いなさい。教会に心を神に捧げるのです。俺バックステップの神様に心を捧げてられんけどな。あんな気違いに。みんなそう思うよな。バックステップの神様に心を捧げたらさ、なんか自分がおかしくなりそうで怖いんですよ。何もなかったやないか。何かイベントの一つぐらい起きてくれたらさ、この一つ一つ喋っていくにもさ、なんか釣り合いっていうんが。何これ。もう割れるかいな。爽快感すごいな。これ何ゲーなんこれ。スペランカな。俺は洞窟掘りに来たんじゃないんやけど、洞窟掘るかのごとくこんなことさせられるようなけど。
かわいそうやな、お前も。なんかここで見よったらさ、いつもにかこんなん出てきてさ、なんかこれ壊さな出ていけませんよみたいになってしまって、お前かわいそうやな。ん？お前も死に戻れ、なんか。あいつの同類だったんか。死に戻れないがこんなとこでくすぶってんじゃねえよ。そこのお前、いい目をしているな。頑張らるか、お前は。死にモントレーナーの実力見せてやるぜ。どう見たら青い髪見て結構、真面目に描いたようなんでできたな。なんかこれ見たらさ、藤井学年がすごいかわいそうに見える。ガチのやつ来たよ。死にモンガチ勢来たよ、これ。グルゾビーやって。本家に怒ってもおかしくなさそうな見た目やもん、こんなの。見たらもう何死にモンだろうな。毒っぽい感じがするな、見た時に。こいつは勝てそうやな。そんなに強いわけじゃない。それでもちょっと耐えてくるから、時間がかかる。あ、そうでもないわ。よかったよかった。いけるわ。お金結構入った。くそ、お前は強いな。まだまだ俺の修行は足りなかったってことか。だったらさ、城に行ってさ、もう一人の方がおるけんさ、お前、共に戦い、共に磨いていこうぜ、腕前。かっこいいこと言ったよ、俺。かっこええわ。今日の俺かっこいいわ。いらっしゃい。おい、いろいろあるで。これ絶対後で戦闘を楽にできるとか、そういうパターンのやつだけ買っておきたいな。レナのアイテム、何一つパワーアップするようなやつじゃない。あ、でも能力作った。ヘチビがごくわずかに回復っていいな。魔法防御力、魔法使ってる敵がおるって意味じゃないよな。身につけると速くなり、体力が増える。そりゃ、足りどころだし、なるほど。フレンダってね、回復の魔法があるんで、長く生き延びるんが結構得なタイプなんだよな。長く生き延びらせたら、得できるタイプなんよ。だから HP を動くわずに回復して、こいつをくっついて飛びさせたら結構いい戦いできるんじゃないかなって思います。あ、ノノノノノノにもつけなんだ、なんか。マントはこれでいいや。ノノノノノ装備。HP プラスとこ。ノノノノノで言いにくい、自分で名前つけたいけど、言いにくいな、ノノノノノって。ノでいいかな、もう今度から。帽子。素早くな体力回復するんだったら、もっと損はないけど、防御力上がらんのやな。フレンダはもっと立つよりかは弱い。だって1個だけ持っといたら、ノノが、そうなる感じ。これもそうだ。で、これが2つ買っといたら素早く上がるので。けどフレンダの旋盤の髪飾りってなんか弱いもんそうやけどな。どうなんだろう。そうでしょ。なんかすごい真面目な RPG な敵だね。ノノノノノ武器持てない。武器が欲しい。殴りよったんじゃ武道家扱いなんやな。体力のピアス、あそこのか。そうだったそうだ。これはあれやけん。マンダやけん。これやめないなんか。これよし。で、フレンダの方。これを最大 HP 下がるし、防御下がるし、何より魔法の防御力が下がるんだな。どうすかな。いいか、一気に回復してもらおう。天壇の髪飾りをこれに書いてたら、俊敏性は若干下がるんやけど、まあいいか。暴力の方が重要かな、俺のとって回復やつなんやけど。あとはこのままで、打っとこ。今手放したもん全部、あ、王国製を売らせてもらうのか。売れんのかよ。まあしょうがないわ、支給品やけどな。なんかこの奥なんかありそうやけど、なんかあるん。あったあった、隣に繋がっとった、隣の店に繋がっとった。やったぜ。いらっしゃい。あ、武器屋や。や、金がない。やっちまった、金がない。武器屋あるんか。隣武器屋だったんか。そりゃ防具屋だったら武器なんか打っとうわけないわな。私の歌聞きたい？一回80円よ。武器屋ぼったくるんじゃねん、ぽわかやろ。わかったわかった。視聴者さんが聞きたいって言おる。俺は聞きたないけど、視聴者さんは聞きたないって言おる。あ、けどな、この前の死神さんの歌だったってな、ゲームオーバーにさせられたけどな、こいつがゲームオーバーにさせるような歌持っとってもおかしくないんじゃ。セーバーしとくけんな。視聴者さんが聞きたいんやけんな。俺は聞きたがないけんな。視聴者さんがみんな聞きたいって言うんじゃ。俺は聞きたないんじゃ。わかっとるか。そこだけ理解しとってくれ。え、行くわよ。やっぱりそう来ると思った。ゲームオーバーだったわ。なんなん、ギャルっぽい。ラブラブレディだったかな。それの BGM っぽいが流れたね。あ、宝箱ある。よう見たら宝箱あるわ。よし、2つもある。これ絶対どっちかビリー玉システムだろ。ポケモン、昔のポケモンであったさ、モンスターボール落ちとるわ、アイテム落ちとるわと思ったらビリー玉とか丸マインだったパターンのやつとかあるんちゃうん、これ。アルコールゼロ。うわ、やった。俺二十歳になってすぐでさ、お酒にはまっとんじゃ。やったね。もうビジネミニに100ゴールドも
あ、これで武器変えるで、一本。やったー。入れたり尽くされるとは、こういう意味やな。ああ。パワーアップアイテムだ。HP、ちゃうわ、パワーアップアイテムではないな。何言ったん、これ。回復アイテムやね。ただメニューでしか使用できんのだ。メニューだけなんだな。よし。じゃあ、のの用の武器を買いたい。なこれ。攻撃力一番強いのはこれで、最大 HP を上昇させる武器とかあるんだ。で、雷の属性を持った剣。けど、攻撃が素早さ遅くなるんじゃん。なこれ。ビジュアル系って言われそうな。首は。持ち主の攻撃力を上げる。そんなんあるんじゃん。これ装備したいところやな。500やけんな。しょうがないわ。とりあえず、これでいいや。属性なくても攻撃力が上がるんだったら、それでよしってことにしとこう。4上がるんだったら、十分十分。セーブしとこう。セーブです。セービング。こっちの建物から入るだったら、ここ壊さなあかんパターンだったよな。了解しました。じゃあ、こっちに入ろう。今回はもう探索会になるんで。な、これ。王子、ここは酒場ですが、お入りになるのですか？いいやん、情報収集で酒飲むんちゃうわ。あとリアルの説明形式は二十歳やけ飲めるんじゃ。酒場か。まだ未成年だし、面白いこともないかな。もちろん、見学するのは問題ないかと思いますが、酔った方には気をつけてくださいね。絶対フラグだよね、それ。フレンダちゃん、それ絶対フラグだよね。オッケー、父さんにもたまに酔ってて、鬱陶しいから慣れてるよ。めっちゃ人おるやん。こいつら多分、これちょっとやばいことしたかもしれない。いやー、やっぱやばいことになった。酔っ払う人だけ剣抜くんじゃねえよ。てかなんでその色な。お酒、そんな、お酒飲みすぎてそんな色になっちゃったな。やったるわ、お前ら。新しい武器の試し切りじゃ。あれは試し切りにもならねえわ。今の毒のなんなん。なんかやばい雰囲気があるんやけど、金入るんかな、これ。全員倒したら金入るんかな。結構莫大な金入るんだったら、ちょっといいかもしれない、これ。お、40ゴールド。全員倒したら、ミスの武器買えそうやな、結構いろんなもんが。あの、500円のやつも、500ゴールドのやつも買えそうやな。これはオフの時にするけん、今は収録の中はやらんでいいや。お前も買えよ！エロい、めっちゃエロいに出てきた。もう攻撃かっこエロスやりたい。そんなこと言うたら視聴者さん引くけどさ、まあ、普通に戦うわ。普通に戦うけど、もう戦闘力的には大したことない。やっぱ女の子、君はピアノを弾いてるだけでいいんだよ。俺とみんなのピアノな。いやらしい意味に捉えられそうやな、今の言葉。でも耐久度は男らやるみたいな。あ、嘘やろ。え、めっちゃ返してたよ。え、攻撃追いついたんこれ。攻撃量回復に追いついたんこれ。いけるこれ。倒せる。回復すんなよ。回復したらすっごいめちゃくさいことになるけどさ。ポチポイズン魔法どこまで持ってる。えぐ、この子。この子、えぐ。この子、えぐ。おほ、ヒーリングでの。会心食らっても倒せない。なにこいつ。なにこの子。耐久度高すぎだろ。倒した、倒した。ようやく倒した。ロックなってもた。金はまあまあ入ったけん、まあ。バニーカチューシャ。カチューシャーもらっちゃった狂気やな。ここの酒場狂気やないか。こんな女の子まで攻撃しに来よったよ。装飾編。あ、ちゃうわ。あ、これじゃこれじゃ。めっちゃ能力上がるやん。ののえ、フレンダのやつは。フレンダにつけさせろ。やっぱカチューシャ女の子がつけなあかんっていうのわかるよな。みんなわかるよな。フレンダちゃんカチューシャつけたんだ今。想像だけでちょっと楽しんでもらいたいけどな。見れんのが残念やけん。よし、これでいいや。なあ、酒場の店主さん。これどういうことや。セーブそこ。こいつ強そうやけん。セーバー、セービング、セービング。
高屋ですぜ。何が買いますかい？ああ、回復アイテムくれるんじゃ。買えるんやな。めっちゃある。アルコールゼロとノンアルコールって何が違うんだろうな。回復するやつは違うもん分かるけど、名前じゃ全然違わなそうに思ってしまうからな。回復アイテムやな。重要や。後で買いそうやと思う。お前も買い。めっちゃ強そうや。あかん。意外な言葉なんか発せんでいいかん。連続攻撃のパターンのやつや、こいつ。一時、キャキャキャーって叫ばんでいいけん。そう、やばいやばいやばい。強いぞ、こいつ。ヒーリング。キャー！何？ピエロがなんか止まった。動き止まったな。ムキュー！思い出したー。あーがーん。やばいやばい、こいつ強いやつや。やばい。話しかけるんじゃなかった。話しかけるんじゃなかったかもしれん、これ。来てんじゃねえ、来てんじゃねえ。ああ、地雷踏んだ気がするわ。じゃあ、ちょっと、時間もちょうどいいんで、この辺で。ご視聴ありがとうございました。仕上げ。なお、今回の、めんどくさいレジェンド、収録時間。17分、今41、42、43です。まさかのノーカットでアップできそうです。